おいしたいぜ坂本さんの件さ、坂本選手やったことは悪いけど、女の人もクソでしょあれ。だいぶ正直言うけど、なあ、発見したよ。改めます。まあ使える。あんなんもうクソでしょ、示談してんのに。あれをわざわざ1年後に世に出す精神が極悪いわ、ほんま。心底ムカつくわ。お金もらって週刊文春に、いくらか知らんけど。文春も気持ち悪い、ほんま。あの坂本選手がかなり最低な対応したのであれば、まあ録音して正解やから、まあ録音すんのはまあいいか、別に。言うたらね、あの身ごもってるわけやから、それはまあ女の人の体も大切やから、まあそれはわかるわ、録音はな。けど別にあれ、ごくまともな対応してたやん、坂本選手。いやお前絶対おろすよお前とかさ、お前の子供なんか絶対うまんからなみたいな感じの言い方じゃなかったやん。なんかもう、いやマジかーみたいな、もうあれめちゃめちゃいい対応やと思うで俺あれ。まあ、その後のその、まあ、仲出しし放題とかはちょっと最低やけどな。結婚してたらもうこれ多分坂本も多分無理やろな。けどスクイは結婚してなかったことやな。ケツ穴の件も多分やけど、あれ別にほんまにやろうと思ってなくて、あれ多分冗談やと思うけどな俺。普通に言うたらなんかその LINE のノリみたいな感じで言っただけやと思うけど、それがなんかちょっとこう性癖みたいな感じでバレちゃってた言われてるけど。おろした子供についてはどう思う？え、めちゃめちゃかわいそう。え、だから最低って言ってるやん、それは。それは最低って言ってるやん。人として最低のことしてるよ。めちゃくちゃ。まずか、まずあの、コンドーム。びっくりしたー！ダメージを受けてる。おい、やめろよ、お前。油断してたわ、今。まずあの否認せずにやること自体がクソやから、ね、普通に考えて。え、俺言っとくけど、今まで女の人とやってコンドームつけんかったこと一回もないから、ほんまに。これだけは誇っていいわ、胸を張って。そんなんだって責任なさすぎるやろ。子供産む気もないのにさ、コンドームなしでやるの意味わからんやろ。クソでしょ男として。材料を発見。